さて時は遡ることは平安時代は中期の頃、第64代円融天皇は父村上天皇の第五皇子、母は藤原の安氏、忌み名は森平、先帝道母系の冷泉天皇の上位を受け11歳で即位。藤原氏が政治を牛耳り、在位中は藤原氏内の政権争いに翻弄された。26歳で火山天皇に上位し、太上天皇と称せられた。神田元年985年落職して仏門に入り、法規金剛法と合し円融院に住し、風流文化の生活を送った。991年省略2年2月の12日ご崩御なされました。重ねては飛鳥から奈良木の皇族官人、長屋王殿は父は天武天皇の長男武智の王子、母は天智天皇の王女みなべの姫御子、藤原の不人の持つ子、721年右大臣に、724年聖武天皇即位とともに左大臣に進み、藤原氏を抑えて後進政治を推進したが、謀反有との残言による長屋王の変が勃発、自邸を官邸に囲まれ、妻子らとともに自決に追い込まれた。儒教を重んじ漢詩や和歌を好み、海風草や万葉集に秀才された。その邸宅跡とみられる遺跡からは4万点以上に及ぶ木簡をはじめとする多彩な遺構遺物が発掘されている。729年壬己6年2月の12日、享年46歳にて薨去なされました。さねては幕末維新期の女官、中山伊佐子殿は中山成親の娘、署名は峰の地に成子から伊佐子へ、文化4年1801年東宮の地の仁孝天皇に出仕し、上老となり高松の坪根と称した。孝明天皇の先祖にあたり応天寺となる。嘉永元年1848年、清見の宮国家親王の王子、吉明親王の地の小松の宮、吉沢親王の地の北白川の宮が仁孝天皇の養子となった際、その養母代わりとなる。明治2年1869年正三位、明治天皇の生母中山義子は兄忠政のひ孫にあたる土佐国中山伊佐子に死を表した。1875年明治8年2月の12日、享年81歳にて薨去なされました。重ねては明治時代の政治家、森有則殿は元薩摩藩士、1865年判明により五代友厚らとイギリスに留学、1861年には自ら渡米して勤労と信仰の生活を送り、翌年帰国、新政府に出資したが廃党論を提案して一時免官。1870年再度渡米して教育事情を視察、英禄社を創設して社長となり啓蒙思想を宣伝。1885年第一次伊藤博文内閣で初代門章となり、帝国大学令以下諸学校令を制定、明治憲法下の教育制度を確立。伊勢神宮への不敬を理由に国粋主義者の西野文太郎により憲法発布の日の朝襲撃され、翌日帰らぬ人となった。1889年明治22年2月の12日、享年43歳にて昇天なされました。重ねては幕末明治期の官僚、伊勢木森留殿は日本最初の日刊新聞横浜毎日新聞の発行者、
宇和島藩藩士で通称西右衛門、藩名で長崎に赴き坂本龍馬や本木正蔵らを知り、海外事情に通じた。慎吾は明治政府の外務大臣となり、諸国との修好条約締結にあたった。明治3年1870年、神奈川県知事の時、活版場を開き、小安隆と共に横浜毎日新聞第1号を発行した。宇和島、名古屋、島根などの権県令、県令を歴任。退官後は実業家として東京八王子間の鉄道敷設に尽力した。幕末時には宇和島藩士で最も重要な人物とアーネスト佐藤に評価された。1890年明治23年2月の12日去年58歳にてご入滅なされました。重ねては明治時代の薬学者下山純一郎殿は、尾張の国は犬山の出身、東京大学を卒業、ドイツに留学後、明治20年帝国大学教授に、製薬学の基礎を確立し、薬学博士第1号となる東京赤羽に施設の薬草園を設立、日本薬剤師会初代会長、日本薬学会副会頭などを務めた。著訳書のうち製薬学、薬用植物学は全国の薬学校で長く教科書として使われた。1912年明治45年2月の12日、去年60歳にてご入滅なされました。重ねては幕末から大正期の華厳宗の僧佐保山信玄大僧正は、大和の国は郡山の出身、旧姓は足立。安政5年1858年奈良東大寺の永遠について出家得度。明治11年東大寺達中地方院の住職となる。大僧図大僧正華厳宗学堂と進み、33年華厳宗館長を務める。後東大寺別当となり、在任中に大仏殿などの修復事業を遂行した。1915年大正4年2月の12日、同年70歳にてご宣言なされました。重ねては明治時代の士族官僚の河野守一郎殿は、元は薩摩鹿児島藩士、同盟は中国、西郷隆盛に従い西南戦争に従軍して捕らえられた。明治14年出国後、帰郷して三州社社長となり、自由民権運動に加わるが、30年青森県知事に、後霧島神宮宮司となった。1922年大正11年2月の12日、77歳にてご帰依なされました。重ねては明治から大正期の臨済宗の禅僧、中原東秀禅師は、以前の国は松浦郡の出身、俗名は塩田幸次郎、羅山玄馬の法を継ぐ。意味名は玄中別号には八景窟と号したが、広く南天坊の異名で知られる。出兵として常に南天の坊を携え、全国の禅道場を巡っては修行者を容赦なくお出した。明治時代屈指の豪僧として知られる。在家者への共同にも力を注ぎ、山岡鉄舟、野木まれすけ、児玉源太郎などが彼の影響を受けた。1925年大正14年2月の12日、去年87歳にてご自宅なされました。重ねては幕末から大正の時代を武士、管理、軍人として生きた飯沼定吉殿は、慶応4年会津藩の白虎隊編成の時、15歳を16歳と偽り入隊。
新政府軍の会津攻撃の際、飯盛山で大使19名と共に自決を図ったが、ただ一人生還、新吾貞夫と改名、逓信義士となり、仙台逓信管理局公務部長を務め、日清戦争にも従軍した。1931年昭和6年2月の12日、去年78歳にてご入滅なされました。本日の御期日をお迎えになられました。歴史の陰に隠された名もなきすべての戦時尊領からの大いなる恩恵により、現代を生きる我々の血肉となり、魂の継承をさせていただいていますことを心より感謝をいたします。合唱。